一度でもリズムを外せばこの船はすぐに転覆する。ドラゴンボート、これはただの競技じゃない、水上の戦いだ。戦闘の太鼓手はまるで司令官。太鼓の一打で速度も力も呼吸まで決まる。早ければ加速、遅ければ減速、たった一つのリズムで勝敗が変わる。だが本当の戦いはその先だ。左右のパドラーが少しでも力を違えれば船はすぐ傾く。戦闘は方向を、戦尾はバランスを。全員が同じ瞬間にパドルを差し込む。これは腕の力じゃない、呼吸の戦いだ。全員が一つになった時、船はまっすぐ進む。その瞬間聞こえるのは太鼓と水の音だけ。あなたならこのスピード、このリズムに耐えられるか。いいね一つであなたのチームは悪を試そう。